ちの仲介さんではないレベル。すごいすごい。しいね。うまい。パッカと山椒、チンピーってみかんの皮を乾燥して、肉味噌を作るときは手を通して肉汁を飛ばさないといけない。肉汁を飛ばさないと臭みが残る。よだれ鶏とかパンパンチーとか担々麺、やっぱり自家製ラー油の美味しいですね。いい香りするでしょ。すごい香ります。うん、ラー油真っ赤でしょ。固まらない肉汁がいっぱいでしょ。これを全部飛ばす。これをザーチャンってね、麻婆系の調味料だよね。これ3分くらいかな。汁が煮詰まって油だけになる。外がさーっと落ちてくるでしょ。これを入れると焦げやすい。甜麺醤とか醤油とか、油が濁ってるんだけど、それがまた透き通ってくる。最初はこういう状態。
ちょっと買ってきたの分かるかな。さあ、さあ、どうぞ。仕上がりに近くほど焦げちゃうからね。ほとんどもうタレがないんですよ。油ですね。油です。これで完成。油の中で飴にしちゃう。で、砂糖がバーッと浮いてくるんで、一瞬。飴の状態は一瞬だから、タイミングずらすと砂糖に戻るし、過ぎると苦くなって、砂糖がまとわりついてるでしょ。はい、オッケー。ここが一番大変なところ、手が熱くてね。だいたい160度ぐらいの雨だから、素手でこれほぐさなきゃいけない。ここが一番スピードが、固まる寸前がね。肉団子やから、包丁にまつわりつくから、
香辛香辛香辛小鳥、カメ、ツバメ、カニ、修行が、うん、どこですか？六本木の四川飯店、柏、船橋、札幌、六本木4店舗まで、それから新神戸オリエンタルホテルがオープンするんで呼ばれて神戸に来た。そしたら地震にやっちゃって、で家がなくて垂水まで来たんだけど、地震の2年後ぐらいにここをお見せする。それから25年。うまい。そう、何年ぐらいで来るやろな。中華だったら中華いい。ずっと昔はね、もうだいたいその道ずっとだもんね。あ、いらっしゃいませ。こんにちは。
で日替わりが2つと、はい、麻婆豆腐とチンジャオの定食。はい、はい、日替わりに麻婆チンジャオの定食です。はい、日替わりにマーボー。喋る。みんな喋る喋る。2歳。そうですね。すごい綺麗ね。で、孫連れてきて、これで蝶々とかめっちゃ喜ぶ。あ、本当やね。うどぎゃ。蝶々、お刺身ね。お刺身ついてるみんなもらって、ちょうだい。ピータン。あ、ピータン。やっぱりピータン。ピータンですね。おしゃれなピータン。Thank you.
はい、すいません。ご飯少なめの分です。ありがとうございます。できたら春巻きは？なんかで知り合ってすごい気があった。美味しいね、いつもね、なんか町の中華屋さんではないレベル。汁そば、あと焼きそば、ダイスです。中華食べたいなと思ったら清流さんに行きます。間違いないので、唐揚げとチャーハンは絶対頼むんです。できますね。
大丈夫。
味と思うけど、ね、はい、同じぐらいじゃなかった。美味しいね、うん、この串汁そばとか海鮮汁そばも美味しいんですよ、うん、マンゴープルみたいです。美味しい、うん、30円のお返しです。はい、ありがとうございます。どうも、すいません、ありがとうございます。ごちそうさまでした。お疲れ出ませんように。どうも、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。今日日替わりいただきました。日替わりと春巻きです。あ、春巻きを追加してた。いいよ、ご夫婦やね。ご主人はないけど、冗談が冗談です。うまいですよ。あれものキャリアがちゃう。Thank you.
ません。ガーリックチャーハンです。お待たせしました。汁なし担々麺です。スープがないの。陳建民さんっていうね、四川省から日本に担々麺を広めたんだけど、日本人はスープがないと炒めたっていうんで、でスープ入りの担々麺が主流になってる。
い、どうぞ。結構だから長いんですよね。そうですね、二十何年になるので、うん、私も海鮮焼きそばよく食べるけど、今日は寒いからこっちにしようとか、あんまり来へんかったら LINE とか来るし忙しかったりして。すいません。
昔はね、残ってでも仕事したし、練習したし、はい、休みの日も出てきたり、憧れもあるし、それもあるし、まあ将来早く給料もらえるようになる、なるほど、自分で生活できるようになるような。それが大事なんですね。